土日でこちらのねパナソニックの朝型のレンジフードに交換をしてもらいました。いい感じですね。もともとあったレンジフードっていうのかな、換気扇よりもちょっと一回り小さめになりますね。横の長さが65センチとあんまり変わらないんですけど、分厚さがちょっとね違うような気がしますね。いい感じです。